どうもありがとうございます。レインボーカイランでした。山からねソロのセットで最後の曲を聴いて最近あんまりやってなかった、黒板的な自分の中でね、曲がありますけど、ワイメアカーボ。キラキラなラフライダー、いつも来気分。中何を振りからに中入るからだきら。ふえふえはふいこにこにかぷばい。ふえふえはふいこにこにかぷばい。からなきくもとかあうわなえめうひぶかいり。まのこの駅からいり、いからやかきあり。ふえふえはふいこにこにかぷばい。ふえふえはふいこにこにかぷばい。あの子はスイスの山育ち、かわいい声でノレジ、山の若者誘われて声を合わせて歌います。This is how to yell, oh lady, oh lady, lady. Everybody yelling, oh lady, oh lady, lady. Everybody yelling, oh lady, lady, oh lady, lady. This is Charlie yelling, oh lady, lady, oh lady, lady. Everybody yelling, oh lady, lady, oh lady, lady. This is Charlie yelling, oh lady, lady, oh lady, lady. Oh lady, lady, oh lady, lady, oh lady, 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 oh lady, oh lady, lady, oh lady, lady, lady. Oh, lady, oh, lady, oh, lady. Oh, lady, oh, lady, oh, lady. ありがとうございます。マカランでした。CD をよろしくお願いします。ありがとうございました。マカラミさんと、それからカリフソさん。はい、ありがとうございました。実はですね、ラジオでは独特の腕があるなんて紹介をしたんですが、独特のお茶目な部分もあったということでね、今日はとっても素敵でした。ありがとうございました。さてですね、だんだん後半に差し掛かってまいりましたが、皆さん飲み物だとか食べ物の方は大丈夫でしょうか。始まってからすでに4時間近く経過しております。台風はどこへ行ってるんでしょうか。ね、時間過ぎるのはあっという間ですよね。楽しくてしょうがないですけどね。次にご紹介しますのは、去年も来ていただきました石川由美さんとこの